どうも料理のお兄さんリュウジです。今日もですねやってきました雪見大工風のお時間です。皆さん雪見大工風楽しんでもらってますか？今日も皆さんが投稿してくれた雪見大工風の中から一つ選び再現させていただこうと思っております。僕が選んだ雪見大工風は雪見大福×とろけるチーズです。こう選んでる時にビビッときた雪見大工風を、ちょっとやっていきたいと思います。今回の雪見大工風の材料はこちらになります。雪見大福1個、あととろけるチーズですね。はい、それでは早速作っていきたいと思います。まずですね、こちらのクッキングペーパーの上にですね、とろけるチーズ1枚を乗せます。はい、このままですね、電子レンジにかけます。600ワット1分20秒500ワットだと1分40秒ぐらいですね。はい、かけていきます。はい、ではこちらが加熱し終わったとろけるチーズになりますね。ちょっとね冷まします。こんな感じ。これ、ね、もちろんこのまま食べてもすごい美味しいんですけど、でね冷めるとね本当にこうカチカチになってくるんですね。これをですねこんな感じで割っちゃいます。きれいにね4等分してあげてください。こんな感じになりました。それではですね盛り付けいきたいと思います。雪見大福を並べてください。こんな感じでね、先ほどのチーズチップス、こちらをふさりととろけるチーズ1枚だけなのにめちゃめちゃおしゃれになってしまってるね。これはね非常に僕も見た時にねすごくいいなと思いました。はい、それではですね、完成しました。こちらですね名前がね雪見大福×とろけるチーズだけだったので僕はちょっと僭越ながら、名前を付けさせていただきますと、パリパリチーズ雪見の完成です。どんな味がするのかめちゃめちゃ楽しみです。これねなんか見た目はめちゃめちゃなんかレストランのデザートみたいな感じになっちゃいましたけど、ちょっとね重要なのは味なのでパリパリチーズに乗っけて食べるのが美味しいと思います。これです。これいただきます。僕もね結構ね今回のキャンペーンで考案でいろいろやったんですけどこれねかなりトップクラスでうまいです。サクサクチーズの、塩気とこのチーズの香りですね、あと雪見大福の、ミルキーさがものすごいマッチしてて、一緒にこれ食べることによって極上のこうチーズパイを食べてるような感じになります。ものすごく美味しいです。これとろけるチーズと雪見とこんなに合うんだっていう感じですね。で、この食感がまたものすごくいい。もうとっても美味しいです、ね、これね、ちょっとね、その一口いかせてください。めちゃめちゃうまい。ぜひ皆さん、やってみてください。新しい味の開発に困っている雪見大福さんが雪見大工夫を開催しており、雪見大福に一工夫加えた開発アイディアを募集中です。アイディアではアイスでいることにもこだわらないというですね、非常に面白いキャンペーンになっております。またキャンペーンに伴い皆さんが投稿してくれた雪見大工夫が見れる雪見大工夫室も開設しています。詳しくはサイトをチェックしてくださいね。